んさ、今日はですね、野菜で巻いて食べるサギョサルを食べに行きますえ。そちらはですね、釜の蓋の形をした鉄板で焼いて食べるんですけれども、なんとお野菜が生野菜はもちろん、蒸した野菜まで出てくるそうで、とにかく栄養いっぱいのお野菜をたくさん食べれるお店です。さあ、お店はですね、すぐ目の前にあります。 お店は綺麗で新しい雰囲気ですが、30年以上も続く人気店です。鴨肉などもありますが、一番人気の元祖三魚プサル定食を注文しました。足りない場合はお肉だけ追加注文することもできます。一気にテーブルが華やかになりましたよ。でまずこちらが大根の酢漬け、そして、えっと、細切りした大根の和え物にキムチ、そしてこれが細いニラですね。の和え物。 熱々のわかめスープに海苔そしてニンニクのスライスと青唐辛子こちらが生野菜そして蒸し野菜もこんなにたっぷりもうお野菜の種類が豊富です見てめくるたびに違う種類のお野菜がどんどん出てくるんですよ何種類あるんだろうこれ こちらは、ペンジャンをベースに作っている特製ソースです。これが、釜の蓋の形をした鉄板です。そこがほら。持ち手の部分ですね。 うわー、いい感じで焼けてるさあ、お肉焼けましたので早速いただきます まずはちょっと蒸し野菜からいただきますねもうね量すごいよね蒸し野菜 <laughs> まずこちらなんですけれどもこれがですねクンデといいまして日本語でふだん草というね葉っぱです結構色が青々してますけれどもカロチンが豊富に含まれています三玉サ,サルは一枚のほはにんにくに大根の和え物そしてこれこれ,これが寒天ジゃんといいまして ペンジャンをベースに、あとはこういう椎茸だったり、青唐辛子だったり、いろんな材料が入っているソースですね。これも一緒に巻いていただきます。いただきます。うま、ん、うま、んうんうん <laughs> うん、まずはあの今串野菜で巻いて食べたでしょだからそのね、うん、あの野菜から出る水分がめっちゃ出てくるんですよでその,あの野菜の水分と絡まり合いながらこのさ イテンジャンの香りがめちゃくちゃ良くてなんか口の中でスープが出来上がる感じでそこにお野菜の食感とかも入るのでなんか忙しい口の中がめっちゃ美味しいさあ次は蒸しキャベツ絶対キャベツ甘いよ先に言いますそしてこのね細いニラを入れちゃう

<laughs> もうな、まあ、蒸しキャベツからの水分がすごくて噛みながらも飲み込まないと <laughs> 大変なことなる。キャベツあん、ま、甘くてフレッシュなもうキャベツ自体のうまみがすごい,いあ,あとはやっぱりもうこの寒天醤が本当にここは美味しいですこの あの天んゃんの香りはもちろんなんですけど、酢だけもね。またいい働きしてるんですよ。あの、結構な量の寒天茶一緒に包んだんですけど、全然もうあのしつこくないですし、もうとにかく香りが良くてあのね。この中で主役は君だって感じです。<laughs> かんぺんちゃんですこれぐらいも絶品さあ、続いてはこちらの紫色のからしの葉っぱにこのタンギと言います、ね。日本語だとトウキですね。こちらを一緒にトッピングしていただきます。お肉乗せます。キンチ、ニンニクで。さあ、主役の登場です。じゃじゃーん <laughs> さらではの食感。さらにとうホントー本当にこうセリとかセロリのようなあの特徴のある香りがめちゃくちゃ爽やかですねでさらにこうかむごとにこの三さん自体の脂がこう回るんですよそうすることによってよりその脂パワーであの食材がもっと美味しくなる。 なんかお肉食べてるけど、すっごいヘルシーな感じ。次はね、ちょっとお店の人おすすめの食べ方をいただきます。まずは、海苔。大根の酢漬け。細いニラー。ニンニク。あちょっとお肉忘れてた。<laughs> はい。ちゃん。 うーん海苔パワーグッ、うん、香りめっちゃいい野菜で巻くとすごいフレッシュなんだけどでも海苔で巻いて食べると一気にこう香りがすごい濃厚になりますうーんり <laughs> さあ続いてはこの葉っぱこれなんか山中に似てるけどなんだろうわかりませんこれに 一度食べると癖になるこちらの陶器を入れて食べますこれあの根の部分はよくねあの漢方薬として使うんですけれども特に女性にはねいいと思います体を温めてくれるあの栄養素が入ってますでこれにお肉大根に今回ちょっとご飯も入れますねちょっと巻くものが多くてさあれ入れたっけってなんか忙しいんですよね巻くときに どこいきます大きいな口開けて食べるでしょうだから本当にこう口のこの辺の筋肉のいい運動がある でご飯入れて食べたからすっごい食べ応え抜群うん。<laughs> あ、こかサニーレタスは安定の美味しさですね本当どれもお肉との相性がっちわかめスープもいただこうすごいね、こうやって大きな鍋ごと出てくるなんかスープめっちゃとろんとしてるうんうわ、美味しい めちゃめちゃ控えめな味付けですっごいわかめの風味がいいです。これ！うん、なんか結構長く煮込んだ。葉のようにわかめが本当に柔らかくなってて美味しい。一回このスープで休憩ですね。 いい感じに焼けましたそう実はここですね農薬を使ってない有機能100%のお野菜を使っているのでもうねただ野菜がたくさん出てくるだけじゃなくて素材にも、ね、こだわっているお店なんですよねなんか体にも嬉しいですよね特になんかお子さんとかに食べさせたいお野菜ですよねじゃん うんうん。お <laughs> <痛>い <laughs> しいんだけどすごいいい運動 <laughs> いやーもう本当大満足ですねもうこういう三択定食のお店って生野菜出てくるのはもちろんなんですけど ここみたいに、えっと蒸し野菜まで出てくるところって本当に珍しいんですよね。で、あの今日食べて本当に感じたのは、ナマと蒸しの野菜のいいところ両方を楽しめます。で、さらにやっぱりこれだけの量のお野菜を家で食べようと思ったらなかなか難しいですよね。 ここに来るとバランスよくやっぱり美味しいお野菜をいただけるので本当にここはあの体が喜ぶお店ですねとにかくお野菜をもうもりもり食べたいっていう時に超おすすめのお店です。